新日本バレーポッドキャスト。はい、どうも皆様こんにちは。新日本の話芸ポッドキャストの時間がやってまいりました。レイレイシャマルコでございます。広瀬和夫プロデュース、こしらまるこ満喫、新日本の話芸という落語会を不定期で成城ホールで行っております。その宣伝のためにやっておりますこのポッドキャストでございますが、まずは私がレイレイシャマルコ、そして三遊亭満喫です。今日はっきり言った我々のプロデューサーがこちら、広瀬和夫です。よろしくお願いします。もういつもの3人でね、いつもの本当にいつもの3人になりましたね、前回までもね、あの男は何ですか、行方不明になったんですか。いや、帰国したのは間違いないですけどねそうか、日本のどこかにいるんですかね。そう、あのどこかに、ま、どこかにいるっていうか、昨日あの落語会ありましたからあ、そうですか。いや、あのね、本当にそう、前回のねこのオンエア分、放送配信分で、はい、まあ次は帰ってきてると思いますっていうね、はい、ことを言って終わってたんですね。そうですね、なんですけど、帰っては来たんですけど、まあ、どっか行きました。またどっか行ったんですね。なんかね、彼あれですよ、はい、オーストラリアから帰ってきて、そうですね、独演会はやりました。都内で、はい、そうです、やりました。こしらの集いというね、はい、その後消息不明まあ、相変わらずどこかね流れてるんでしょうね。そうですね、放浪の生活をして、その独演会談のお札剥がしをやりましたよ。お、すごい。ここ夏場ね、延長ものに、延長ものに挑みましたか。挑みました。延長ものといえば、はい、あの歌丸師匠が、ああ、そこから話がつながりますかそのこしらお札剥がしに対する何か批評はないんですか。え、あの爆笑できますそういう話じゃないんですけどね。全然違う話ですからなんかね、あのこしら版のお札剥がしはね、あの、あ、占領みかんが始まったっていう始まり方なんです若旦那が患ったというね、はい、でそれをなんか、あのお前さんが訳を聞いてきてくれって旦那さんが友蔵っていう人に聞く、言うんですね。ほうほうほう。その友蔵っていうとこだけがお札剥がしとの接点みたいなでも結局はね、お札を剥がすあれに出てくるんですけどね、あのそうなっていくんですけど、うん、その若旦那が患ってたというのはどういうことかというと、っていうことで、まああとは聞いての楽しみってことじゃないですかね。なるほど、はい、ね、もしあれだったら次の新日本の話芸でもね披露していただければ。あ、そうですね。なんかちょっと悪そうな顔しましたね。何ですか、小馬鹿にしました。いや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 、お札剥がしやりますよね、マルコさんもね。私もやりますけどね。私は大体ストーリーに沿ってますけども。この間少し前に鈴本で鳥を取った時もやってたんじゃないですか。いや、お札剥がしはやってないです、ね、なかったですか。はい、じゃあいつやるんですか、この夏は。この夏、まあ、どこかでやれればと思うんですけどね。やっぱり延長ものってね、すごくリスクが高いというか、うん、あのお客さんが一旦ついてこれないと、ええ、あのずっとつまんなそうな顔して聞いてるんで。そうですねやるの怖いですよね、まあ、そこ行くとやっぱ歌丸師匠は、晩年ずっとこの延長ものに取り組んでらっしゃってましたけれども ね、 うね、マルコさんは笑点といえばマルコ笑点笑点ね、ずっとお世話になってまして、でもあの歌丸師匠とは接点なかったですね。あ、そうなんですか。ジュニアの方だからですか。そうですね、若手大喜利の司会を、はい、笑点メンバーの皆さんがやってくださったんですけど、はい、歌丸師匠は一回もやってないですね、なのでお会いしてないんですよ。あ、なるほどね、はい、それだけですか。そうですね全然落語会とかで一緒になることないんですか。まあ、師匠のお供で前座の頃に楽屋でご一緒させていただいたぐらいで、もう会話もしたことないですね。あ、そうか、なるほど、はい、ずっとタバコ吸ってるイメージですけどね。ああ、まあそうですね、ハマチとか。そうなんですか。いや、ほら、あのいろいろ結構若手真打ちでもね、やっぱり仕事一緒した時の印象とか、はい、広い楽屋で二人きりになっちゃってどうしようと思ったとかね話を聞きましたけど、この数日。いや、そうですよ、本当にその、はい、一緒の楽屋になったっていうのがその師匠のお供の1回だけかもしれないですね。なるほどね、で一度入院して退院されて、で、記者会見をするっていうのがあったんですよ、はい、でそこで笑点の前にやってるもう笑点の収録もやりますと。あ、なるほど、でそこに来てくれってプロデューサーに若手何人か集められて、なんでですかって聞いたら、まあ、亡くなる何ヶ月も前ですけどね、はい、まあ
こうやって記者会見で歌丸師匠出ますと言ってマスコミ集めるのはいいんだけれども、当日何があるかわからないから、なるほど、その時は円楽師匠なりをその歌丸師匠の位置で『もう笑点』の司会をやらせて、で、若手がそこに何か質問に行くみたいな、その質問要員で来てほしいんだけども、若手が楽屋にいると歌丸師匠がなんでこの若手が楽屋にいるんだ、俺がもしかして倒れると思ってるのかと思われたら嫌だから、後楽園ホールのこの秘密の楽屋に隠れていてくれ、秘密の楽屋ということで待機命令が出て、でずっとじっとしてたんですよ、はい、で歌丸師匠その時はお元気でいらっしゃって、で若手にさよならって言って、歌丸師匠に見つからないように帰ってって言われた、あ、分かりましたということで、それがちょうど1年ぐらい前でしたね。あ、1年ぐらい前、はい、じゃあ『笑点』および芸協とは接点の多い、円楽一門会の万吉師匠はどうですか？僕もほとんどだから会話はないですね、ご一緒させていただいたのはもちろん何回かあるんですけど、会話はないですし、よく六代目円楽師匠のお供とかで、ご一緒させていただくってことはあったですけどね、印象っていうと、でも一回お茶代はもらったことありますね、はい、だから僕が 前座で入ってて、だけですか？なるほど、なるほどね。さすがやっぱりね、大看板で売れてる師匠でしたから、気前は良かったみたいなお話は伺ってますよ。芸協のですね、竹千代くんは入門前からまあ知ってたっていうのがミクシーで繋がってたんですね、明治の落研の頃から、で、落語家になりたいんですって相談受けた時に、今落語協会は小三治政権で、前座が5年ぐらいあると、2つ目になるまで見習い含めると6年ぐらいかかっちゃうかもしれない、だから落語協会はちょっと今入門するのはすごくハードル高いよと、芸術協会にした方がいいんじゃないかみたいなアドバイスして、なるほど、でその中でもちょっと笑点につながりのある人の一門であれば、結構お仕事もらえるんじゃないですかみたいなアドバイスしたんですよ。で、分かりましたって言って芸協の寄席ずっと回って、竹丸師匠の弟子になりたいと思います、だ丸つながりでね、丸つながり米丸一門だから、まあ、そうではありますけどね、そう歌丸師匠の前座とかできんじゃないとか言って、そしたらで入門した実際に、もう前座でその米丸一門の、人がいなくて、で今竹千代君が結構歌丸師匠の、お供をして、あ、そうなんですか、お前いくらもらってんだよ、歌丸師匠いくらくれんだよっていやらしい顔して聞いたらですねあれさ、すいません、5万円いただけるんですよ。お、5万円お前、おい前座5万円、おいちょっと待ってこの野郎、お前なんか怒れよっつってすごいね、もらってたみたいですよ。そうですか、はい、マルコさんが言うとね、そういうデビタエピソードしか出てこない、なんかあまりにも小汚くて聞きたくもない。いや今回でもね、本当びっくりしたのは、はい、だからまあニュースでね、スマホでこうヤフーニュースでパッと速報で、はい、歌丸師匠が亡くなったっていうその直後にね、もう電話かかってきて、はい、まず共同通信からね、僕、共同通信で落語最前線っていうコラムを、毎月書いてるんですけども、そこの担当の方から、については新聞でコメントを発表するんで、何かコメントくださいと電話取材があって、そこでまあ短くね、こう、まあ、例えば、まあ、やはり長年その笑点で活躍された、やはりその日本で最も有名な落語家の一人ではありますし、また晩年は園長作品に取り組んで、非常に意欲的な、方でしたねと、若い頃は新作落語で売れて、で、まあ、我々落語ファンにとってはお諏訪丼とかいろんなその珍しいネタをやられる方でもありみたいなことを言ったんですが、まあ、それはどう使われたか分かんないですけど新聞見てなくてね。そしたらその直後に今度はね、日テレの、はい、スッキリという番組の制作をされてる方から出てくれと言われて、はい、まあ、電話取材じゃないんですかって言ったら、なんか一応収録したいんだと、
わかりましたけれども、今から僕は本田劇場というところに行って、あの翔太師匠の独演会があるんでそこ行くんですけどっつったら、あそうですか、じゃあ下北沢のどっかでって言われて、え下北沢来るんですか、まあいいですけど僕別にお客として行くだけだから楽屋とか使えませんよって言ったんですね、はい、ただまあ考えてみれば翔太師匠に取材しに行くでしょきっと、だから、ね、あそうですよね、行っても当然ね、はい、結果的に言うと本当に来てたみたいなんですけど、ただまあなんかしばらくしてまた連絡しますって言われて、あのまた電話かかってきて、申し訳ないんですけれどもその独演会の後あの日テレの方に来ていただけませんかって、どこでしたっけって言って、汐留か下北沢から汐留遠いなと思いながら、まあでもいいですよっつって、まあ、きっとね誰かしら必要な中でお手軽にこう連絡ができてパッと来てくれるような人ってまあいないんだろうなと思って、で言われて、でただあのこれ明日の朝の放送なんですけど、まあ収録させていただいても、あのもしあの今いろいろ放送してるんですが笑点メンバーの生出演があった場合にはあの放送されませんのでって言われてそうですか、まあ生出演された方がいいですよねって言いながら、で俺スタイルという翔太さんの独演会が終わって、で行かなきゃなと思って急いで出てきたら、もう前出口のところにもうテレビカメラとかいっぱい来てて、やっぱ翔太さんの取材なんだよな、日テレも来てんじゃないのと思って、なんで俺は今から仕事に行かなきゃいけない翔太さんは僕もね知ってるわけだから、はい、どうせ翔太さんに取材これからするんだったら、であの番組用の収録もここでさせてくださいみたいなことないのかなとかって思いながら首をかしげながら衝動へ向かったんですけどね、まあ翔太さんはだからそこで会見みたいな形だったんでしょうね確かね。でまあ汐留行って、でそうするとね、まあ、制作の方がこういうコメントをくださいという方向性をいろいろくれるわけですね、はい、でも僕としてもまあ、やっぱり晩年の延長作品っていうことは言わなきゃいけないんだろうなと思いつつ、はい、やっぱりもともと新作の方だっていう事実はね大きいわけじゃないですか落語ファンとしては、はい、やっぱ新作が面白かった人だし、新作の歌丸さんが古典っていうなんかイメージのままオールドで落語ファンは、最近の方は当然その古典の人っていう、だから制作の側は古典一筋っていきたいんですよね。ああ、いや一筋じゃないから。そうですね、そうですよね。であとあの延長作品とかを復活させたんですよねって、復活じゃない、普通にやってますみんなそれはもう立川こしらでさえやってますからみたいなことをね言ったんですけど、まあ、全然その通じないわけですよね。でまあ落語ファンとすればそのやっぱりあのだ共同通信の記者の方はね、はい、おすわどんとかって僕が言ったら、あそうですね、あとあのあれですよね、鍋造りとかって言うんですよ、はい、僕ね、はい、そうそうそうですねっていう、そういう話が通じる人だったらそうですねって話になるんだけど、でもまあそうじゃなくて、でもやっぱり延長作品古典一筋で、まあそうですねとそうですかと、じゃあまあその線でコメントしましょうということで、いろいろ喋って、はい、まあどうせ5秒ぐらいしか使われないだろうけどと思いながら30分ぐらい喋ったんですよね。でとにかくなんか喋る、まあとにかく、延長作品だと。であれですよね、歌丸師匠ってのはあの女の人の描写がうまいんですよねってこう振るわけですよね、はい、ああまあそうですねそれ確かに落語家はみんな女の描写うまいですよそれ女の描写下手だっていう落語家は逆にね全般下手なわけじゃないですか、はい、でもまあ確かにそのそうですね、まあ、落語をよくお聞きにならない方にとってはこういうおじいさんが若い女の人をやって、とても若い女の人が見えるってことはミラクルだと思うので、その意味においては歌丸師匠も大変にお上手でしたねみたいなことを言いつつうまくコメントしますねまたね、でやっぱり、まあ、なんといってもでもあの大きな功績としては笑点の最初からのメンバーで、初期は小圓遊師匠とのバトルで番組を大変盛り上げた。だからあの初期の歌丸師匠の活躍がなければ、一番後発だったね、大喜利番組、その前にお笑いタッグマッチだとか何とかいろいろあった中で最後に出てきた笑点がこれだけ長寿番組になったのはやっぱり歌丸師匠の功績っていうのは大きいですよねみたいなことは言って、はい、まあ、そこもちょっと扱われたんですけどね。でそうかと。
まあいろいろ喋って、まあ、次の日どうかなと思って使われたわけですよ、はい、15秒くらい。でもテロップでやっぱりね、古典落語復活みたいなさせたみたいな僕はね何度も言ったんですよ、古典落語ってずっとあるんですよそうそうそう、あのご存じないだけでみんな落語やってたんです古典はずっとあるんです、延長作品もずっとあるんですって言い続けたんですけどね、古典落語を復活させた人みたいなテロップが出つつ、で僕がコメントした、それがあのテレビで流れた後ですね、びっくりしたことに、はい、なんか、まあ、いろんなところ僕もね今までテレビに出ると広瀬さん見ましたよっていうねことをレコード会社とかで言われることは多々あったんですけど、はい、今回はですね、いやなんかネットニュースになってますねと、見ましたよと、バズってますねと、え何と思ったら、あの歌丸さんが亡くなったというところで出てきた落語評論家という人がどう見ても某ヘビーメタル雑誌の編集長だと、で同姓同名だ、えこれはあの人なのみたいなことでネット上でものすごいなんか話題になった何今更とそれがね僕は今回一番びっくりしたところですね。あそこがですか歌丸師匠にどんだけ興味があるんだといやでも亡くなってニューススマホパッと出た時に、ツイッター見るともうすごかったですね、もう歌丸師匠亡くなった、マジかマジかマジかみたいなのが、もうあっという間にトップのあのなんつか、トレンド入りして、あ国民はこんなに歌丸師匠大好きなんだって、改めて気づかされましたよね。でもオスワドンとか聞いてないでしょうね。聞いてないでしょうね、オスワドンですよね。で女性の描写って言うとやっぱ化粧術ですよね。そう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 、ポーラー化粧品にお勤めになられていたこともあり、なんかこう口紅塗ったりみたいな、そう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 、ほっぺたパシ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 と叩くあの余芸というか余興というかね、あれはすごく有名でしたね。だからね、女性の描写っていう時にね、はい、あれだよな、新作のあの芸協の新作とかやってるあるいはそのね、あの女の人のお化粧ってやってた、テレビでよくやってたあれだよなと思いながら、そうだから、あのその日テレの方ですかね、その聞いた質問した方っていうのがおそらくウィキペディア情報で、そうウィキペディアにそういうこと書いてあったんですよ、あの女性の描写がみたいな、その流れで化粧術って書いてあるんですけど、その化粧術の芸を見てないと、その落語の描写だと思っちゃうんですよね。まあだからその晩年は特にね、まあいろいろとね、はい、古典一筋のイメージをご自身も大事にされてたんじゃないかなというところも考えてね、ちょっとあんまりそこは触れないようにしてみたんですけど ね, ね、あの亡くなって数日後 だったんですけど、木久扇師匠とご一緒させていただいて、でそれが葬儀屋さんの主催の、まあ、105周年記念式典みたいな105周年感じ で, 、でまあ、当然木久扇師匠より先に楽屋入りしなきゃと思うから早めに行ったと、した主催の方があの、ねまあ、弊社も葬儀屋ということでなんですけども、実は5年前100周年で歌丸師匠に来ていただいてたんですね。で今回木久扇師匠にそのことをお伝えしていいのかどうかみたいな相談されたわけですよ。で、そうですね、やっぱり、まあ、本当亡くなってすぐですから木久扇師匠もちょっと落ち込んでると思いますし、 あまり触れない方がいいんじゃないでしょうかね、歌丸師匠の話題自体出さない方がいいんじゃないですかみたいな、したら分かりましたって言って、で一切歌丸師匠の話題を出さずに、まあ、ずっと進行して、で一番おしまい、木久扇師匠終わって、花束贈呈をやったんですよ、で花束贈呈、あどうもありがとうございますって木久扇師匠が、あの今からこれ歌丸さんのお墓に持っていきますって言ったら大爆笑ですよ。いやでも本当になんかあの日本で一番有名な落語家だったんだなっていうことを思いましたね。そうですね、多分、いやそれはね、あの一人と思いましたけど、本当に あれなんだなと、いやまさに一番有名と断言していい人だったんだなっていうことは思いましたよ、今回のこの報道というかネットとかの騒がれ方、はい、やっぱね僕はやっぱりね、そのもちろんね、いやそれはその惜しい方を亡くされたわけですし、今年も延長祭り、はい、延長祭でね、あの延長ネタをやる落語会とかもね、ネタだし延長えと思いながら高野高をやられるかはずだったんですらしいですけどね、なんですけど、でもやっぱね落語ファンにとってやっぱ未だに、あやっぱ北八師匠が生きてればなって、あの歌丸師匠が亡くなったことに関してもね、
ああそういえばあれだよな、北八師匠もおすわ丼やってたなみたいな、うん、で北八師匠はやっぱりあれですよね、だからそのおすわ丼を習うためにこういうあれがあったっていうことを、講座で思い出として話されていた白州師匠ですかね、自分の会で、やっぱ歌丸師匠といえばおすわ丼でしょうっていうこと、そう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 と思いながら、で北八兄貴もやっててあの話をでも教わる、売り物にしている話を教わるというのは大変なことなんでみたいな、で、あそれはだから宇長師匠ですね、はい、お諏訪丼を歌丸師匠から習ったのは宇長師匠だから、宇長師匠が亡くなった宇長師匠がどうやってお諏訪丼を教わりに行ったかみたいなエピソードを話されたんですけど、だからそういう風なね流れで僕も、あ北八さんお諏訪丼やってたな、旅行日記なんかもそういえば歌丸師匠もやってたんだよな、北八さんやってたけどみたいなね、そんなような流れで思考が巡っていく落語ファンのあれとは 裏腹にっていうか、まあ違って、とにかく歌丸がっていう、なんかで 路上とかでも歌丸師匠が亡くなって、えマジみたいな、そんなショックなのかっていう、すごいねって思いましたよ、うん、まあ、大看板中の大看板ですからね、っていうか例えば小三治師匠とかね、馬風師匠とかね、まあだから大看板いろいろいらっしゃるわけじゃないですか、人間国宝だってね、小三治師匠とかね、で男子師匠が亡くなった時だって大騒ぎはマスコミはしましたけど、マスコミが男子が死んだって見出しで騒いだけれども、道行く人に男子師匠亡くなりました、えマジみたいなことは全く起こらないわけじゃないですか。新潮師匠の時だってもうマスコミも大騒ぎしたし、えーって新潮師匠亡くなったことは落語ファンものすごいびっくりしたけど、道行く人にね新潮師匠亡くなりました、えー嘘っていう、そういえば患ってたんですよねみたいな、そんな話は一切なくっていうことを考えると、うん、この知名度ってすごいんだなと思いましたね。やっぱり笑点という国民的番組に毎週毎週出演し続けてたっていうことでしょうね。だからこの次えってなるのは多分山田隆夫さんが亡くなった時じゃないですか。当たり障りのない人は選びましたね今一問なし。えってなる、絶対なるでしょ、なるでしょ、まあ、またヤフーニュースでスマホにポンと山田隆夫死んだのみたいな、まあまあそうですね。またツイッターバズりますよ。そうですね、でも本当にまあ笑点ねゆかり の, マルコさんにこういうのもなんですけど、本当にみんなそんな見てるんですか。見てますよそんな好きですかね笑点。いや特にお年寄りは大好きですよね。でもなんか若い人がなんか騒いでるじゃないですか。若い人を名乗ってる人っていう説もありますよね。笑点を見てるのって、まあ、お年寄りはもちろん見てるんですけど、あと小学生とか、中学生がどうかな分かんないですけど、そのぐらいの子たちの感性には合うんですよ。でそっからちょっと大人になると、あなんか古いなみたいな、もっと、今時のもんが面白いなみたいなって離れていくんですけど、やっぱり子供の頃の体験ってずっとあるじゃないですか。毎週毎週見てたっていう、でその人が亡くなったっていう衝撃はあると思いますよ。なるほどね、はい、まあ、僕も実際だからその子供の頃見てたから笑点といえば歌丸小演遊ですよね。しかもちっちゃい時、すごいちっちゃい時から見てたんですよね。え金融が小演遊を襲名したって思い出したから。すごいなと思って、金融だったよねって思ってるっていうのがすごいなっていう。多分笑点でもその襲名のなんかやったはずなんですよね、きっと見てたちっちゃい時ね。そのイメージありますけど、国民がそこまで関心を持っていたとはすごいなっていう率直な感想ですね本当に。まあ、やっぱ大喜利とセットみたいなとこがあって、大喜利しかやっぱりイメージないんですね。そうですね。でやっぱツイッターいろいろ追ってて一番秀逸だなと思った書き込みが、そろそろ昇天の時間です、昇るとか、そろそろ昇天の時間です、死体の歌丸ですって、ひどいこと書くなと思って。コメントしづらい、マルコさんもうちょいなんかリスペクトのある何かを。マルコさんが今死んだら、やっぱ昇天で、昇天で出たことのあるマルコになりますかね。全く騒がれないでしょうね。じゃあどれぐらい出ると騒がれるんですかね。だから歌丸師匠クラスですよ、50年ぐらい。いやもうね、あれだけの方は出ないですよ。
なんかあの聞くところによるとスポーツ新聞とかであの得意演目は鶴って出たっていう。鶴のイメージあんまないですね。鶴は確かにやったとは思いますけど、もちろん持ちネタだし、あのなんか CD にもなってんですよ。なんか鶴入った鶴と何かのカップリングで、はい、得意演目鶴って言われたらどうなんだろうな。そこは一応オスワドンって書かないんだったら、まあ、一連の延長ものみたいなね、あるいはの最近熱心にやってた高野高尾とかっていうのわかるけど、鶴ねえ、マルコさんは、はい、ご自分が亡くなった時に得意演目何って言われたんですか、明日死んだとして。もう何でもいいですよもういやいや、得意演目何ですか。いやいや、まだ何も歴史に名を残してないんで何ですか、ね、いいです何でしょう。多分あの CD 出してる中から適当に選んでいただければ。 CD 出てましたっけ。一応 ABEX から何席か、何が出てるんですか。牛褒めとか。あ、牛褒めですね。あ、得意演目牛褒めだ。牛褒め牛褒めを売り物にしたマルコ死ぬ。でも牛褒め面白いですもんね。一目上がりはどっちも鈴本の鳥でやってないですけど。いや、なんでやんないですか。いやいや、だって牛褒めで鳥って、まあ、それも一瞬考えましたけどね。牛褒めいいじゃないですか。歌丸師匠も鶴で鳥は取ってないと思いますよ。そうでしょうね。そうか、あ、一目上がりはでも取れるでしょう、鳥。まあまあまあ、その状況次第ですね。あの、新内昇進の時に一度一目上がりで鳥は取ってますからね。あ、満喫師匠は何が得意演目だったって言われたんですか。いや、別に何もないですね、僕は。本当に四代目三遊亭満喫、得意演目はホニャララ。もう何にもないですね、本当。何にもなかったっていうことでしょうね、僕は。いやいや、なんか得意演目でも歌丸師匠のその得意演目っていうのの話の流れですけど、考えてみると本当にあのキワキワの下ネタみたいなのとかそういうことを全然しない方だったんですね。あ、そのなんて言うんだろう、いわゆる下品な芸じゃなかったんですよね。上品ですよね、品がいいっていうか。それはあのキワキワのことやるから下品だっていう意味じゃなくて、なんか自分ご自分があの守りたいと思ってらっしゃる線があって、その線をかあの守り続けていらっしゃったんだろうなっていうのはネタのラインナップで、あ、なんとなく思いますね。あ、そうですね、はい、オスワドンだって、ね、あの考えようによっちゃそんな話だし、はい、得意演目の中にね、鍋造りは鍋の中に造りが入るって、はい、ある程度あの汚い話ではありますけど、まあでもね、それでもね、あの霜がかってるわけではないし、猛戦芝居とかねやってましたね。あの鶴も本当にやってらっしゃったと思いますしね、であと延長物とかね出てくる話は全部やっぱり下びてないですよね、うん、なんか特に営業が多いあの師匠方になると結構あのどんなお客さんにも対応しなきゃいけないがためにしもしもっていう感じのしもも1本ぐらい入るじゃないですか。天式家見舞いみたいなね、はい、天式家見舞い、勘定板目薬とか、勘定板ってもううんこの話ですし、目薬はおならの話ですし、そういうしもがかりった本当にしもしものしもがかった話っておやりになって、だからそういうところからやっぱあの来る色気があったんじゃないですかね。そうですね、あの自分をかっこよく見せようっていうことにすごくこだわってた方だったと思います。あの師匠と一緒で、お供した時ですけど、前座の頃でしたね、15年ぐらい前ですけど、その時その時点でもう杖ついてらっしゃったんですよ。で空港でお客さんが、あ、歌丸師匠ですよね、写真撮っていいですか、いいですよって言った瞬間に杖をポンって放ったんですよ。で写真撮って、で弟子に「おい杖」っつって拾わせて、だからその杖をついてるっていうのを撮らせたくない。あの横浜出身の浜っ子のね、はい、イメージ、それからあの遊郭で育ったっていうね、はい、その、 あの芸の、まあ、芸人らしさっていうのもそういうところにあるのかなっていう話もありますし、でも最終的にはもうチューブつけないと酸素常に吸ってないとダメでしたけど、はい、もうギリギリまでもう車椅子で
こう袖まで来てずっと酸素吸ってて、じゃあお願いしますって言ってチューブを外して、で幕閉めて板つきで上がって40分なり演じて、でそのままぐったりと車椅子にまたダーンとなってチューブつけるみたいな。でもお客さんの見える前では一切そういう弱ってる姿は見せないっていうのはずっとずっと本当死ぬ直前まででしたね。あとそうだ、僕がだから言ったコメントの中で使われた部分でね、あったのは、僕がすごく思ったのはってことなんですよ。まあとにかく先も言った通り、ものすごい日本で一番有名な話家なわけじゃないですか、はい、だからあそこまで行ったら別にその大変なネタやる必要ないんですよね。そこに行って商店の話でもしてわっと受けさせてってことでいいわけじゃないですか。でもともと得意な、それこそ鶴とかね、そういう短い話やるだけでもお客さん喜ぶわけじゃないですか、普段落語聞いてない人が。なのに晩年に、しかも晩年に至ってそんな大ネタをねガンガンやって延長ものとか、それをやる必要ないのにやってたところがすごいなと。そこがね一番、じゃあ何のためにやってたのかって話ですもんね。それは自分がそれをやるということですよね。笑点の歌丸が来たって言ったらね、いやメンバーこうでああでと翔太さんの写真司会を見てたらもどかしくてみたいなことを言えばわって受けるわけじゃないですか。なのに延長ものとかね、高野高尾とかね、そこはすごいし、あとだから話そのものの魅力で勝負をする人、うん、でだからその古典落語っていう意味で言うと端正な口調で入れ事を消して多く入れるのではなくて、この話を自分はきちんと聞かせますよという方向でずっとそれを全うしたというね、そこもすごいなと思いますね。もちろん入れ事をやるっていうのはいけないってわけじゃ全くなくて、僕はそういうのは好きですけど、でもあれだけの知名度がある人がそうやって本格的に取り組むという姿勢をずっと晩年まで貫いたっていうことはやっぱりすごいことだとは思いますね、はい、一番尊敬できるところはそこかなっていう気もしますね。そうですね、もう徹底的に商店に出るっていうことを徹底的にやって、ね、で脇に呼ばれた時にはとにかくゲビて笑いを取りに行かないっていうね、そのなんか、ね、そういうスタンスみたいなのははっきりしてますよね。だから、ね、本当に、うん、だからやっぱり男というものは、ね、この色気をね、うん持ってないといかんと、うん、で男の色気というのは一体どこから来るのかと、うん、それはいろいろとこう意見はあるでしょうけども、例えば女性とねよく付き合ってなきゃいけないとかいろいろあると思うんですけど、やっぱりこだわりから来る色気っていうのはね、話し家にとっては邪魔にもなんないし、うん、まあ、変に色気があるっていうのはかえって邪魔になることもあると思うんですけど、そういうことにもなんないし、あった方がやっぱりお客さんとして見れば見る価値のあるものとしてのスケールを1個上げるのかなっていう感じはちょっとしますね、歌丸師匠のことを今考えるとですね。僕も一回両国にですね、先代の円楽、五代目円楽が両国寄席に1回だけ出たんですよ、生涯1回だけ出たんですよ。その日に生涯に1回だけ歌丸師匠も出てるんですよ。へえ。両国寄席に。へそれは6代目、今の6代目円楽、当時まだ楽太郎でしたけど、が差配して割りっていう形で5代目円楽と、でその日に僕前座だったんですよ。へえ。お客さんすごいことになったんじゃないですか。うん、188人。あの狭いとこに。そう。畳敷きにして。はい。でとにかくもうぎゅうぎゅうに詰めようって言って、でもそれ帰ってもらう人もいて、あと柱の陰から、はい、とにかく顔見えなくても声が出る。円楽はね確か中村中蔵です。わあすごい、距離で中村中蔵すごい円楽が。で歌丸師匠はそれこそオスワドンだったと思うんですけど、だけどねやっぱりその時の記憶っていうのはやっぱありますね。その五代目円楽が歌丸師匠がいることによってすごく和んでる姿で、なるほど、それはね多分五代目円楽も綺麗事の人だったので、そういうところはすごく好きだったんだと思いますし、ある種話しなくても通じてる部分はもちろん僕らよりも全然付き合いがあるからそういうのあると思いますし、でその日僕前座がね3人か4人入ってたんですよ。
で僕と弟弟子今長吉になってます吉屋当時のそれから鴻巳に今なってますけど松鴻って言ってます。なるほど。で誰が前座で上がるかっていうので、今日五代目円楽が出ますよと、はい、誰が上がりますかって言ってじゃんけんで決めようって言ったんだよ俺。おお。交番を利用しなかった。利用しない。そういうのはうちはもう両国予選の前座で行くんだからじゃんけんで決めるぞって言って俺と長吉が負けたんですよ。だからその時の前座松光がやったんです。そうです。鴻巳が上がってるはずですよ。なるほどね。だそれもいい記憶で思い出ですけどね。なるほどね。男子師匠もね、歌丸師匠はもう当然『笑点』のメンバーに選んだんだから買ってたわけですけど、はい、非常にだからその歌丸さんの、はい、そのなんていうんですかね、真っ当な人柄、常識人である、はい、そういうところを非常に買ってた。あと、はい、声も良かったっていう、はい、そういうところも、はい、確か言ってた気がしますね、男子師匠ね、はい、だから晩年の説得力たるやなかったですね。若手大喜利を地上波でやると、まあ、そこで楽屋ご一緒してるんですけど、まあ、ご挨拶だけで会話ないですけども、まあ、その若手の収録の後本編の収録をしてその当時まだ司会でしたね、で、なんか、まあ、今の円楽師匠なりがこう政治的な話をパンと答えで出して、はいはい、でその時に、まあ、そうですね、政治家の先生に本当に国民のことを考えてもらいたいですねって普通のこと言ったんですよ。したらお客さんがそうだーみたいな拍手を。それオンエアではカットされてたんですけど、この人総理大臣になっちゃうんじゃないかなってその時思いましたね。これだけ普通のことで国民の心をつかむんだみたいな。もう晩年はなんかご意見番みたいな。なるほど、その収録で発するちょっと政治的な発言とか全部カットされてるんですけど、まあ、そうですよね。でもねすごかったんですよあれは。なるほど、ね、はい、まあそれでね、そういうわけでじゃあ色気とね色気があって下びたところのないマルコさんから、はい、思ってないでしょ二人とも思ってないでしょ。いや俺は一言も言ってないよ。汚ねえよ。うるさい。髪の毛がおでこに張り付いてんだよ。暑さが限界になってきたんで、はい、もうそろそろ限界が、はいはい、告知です。はい、次回、はい、新日本の訳落語会ですけども、はい、9月の10日に行います、成城ホールで19時開演でございます。前売りが2500円、当日が2800円でございます。アンダー25割引、オーバー65割引、障害者手帳割引がございます。これは成城ホールの窓口で提示していただければ1000円引きで購入できます。 E プラスピア、カンフェティ等でもネットでも購入できますのでよろしくお願いいたします。お問い合わせは東京03-3482-1313成城ホールまでよろしくお願いいたします。というわけで、はい、じゃあ広瀬さん、最後締めの一言よろしくお願いいたします。そうですね、この間小白師匠の独演会に行った時に歌丸師匠の話をね開口一番したわけですよ小白師匠で。びっくりしましたよね、あのバーンの編集長、なんであんたの話題になるんだ歌丸師匠の話で、なんでヤフーニュースになってるんだっていうことをおっしゃってました小白師匠。それぐらいインパクトのあった歌丸師匠の訃報でしたね。新日本の揚げポッドキャスト、ご冥福をお祈りいたします。